コットマナーでハッピーに小鉢の食べ方。小さな器で出てきた場合はまず持ち上げてお箸を挟みます。そしてくるっとスライドさせて持ち上げます。一口サイズに手前の左側から順番に切っていきまして、これぐらいの一口サイズに切って、そして口元に器を持ってきて食べます。この食べ方を覚えておいてください。ちょこっとマナーでハッピーに。知りたいマナーはコメント欄に書いてください。